として提起すればいいじゃないですか。ね。私たち日本人っていうのは、軍隊イコール戦争っていうね、そのね、式っていうか、構図ができる。軍隊というのは、できたからといってね、まあ、日本で国を守ったりなんだかんだ組織であるんで、ね、他の国を見てください。何かがあれば、海外派に行く、ね、要するに、軍隊を持ったから戦争するっていう概念はね、こういうことに変えた方がいいですよ。ね。こんにちは。もっと簡単に言えば、今、現状下において、現状下において、仮にタオルの話をしていると、どうするか、英語にしてもな、これに対して誰が関心を持つわけか、それに誰が関わってくるのか、民間の警備会社が、それとも、戦艦の人権弾圧、今、応報が起こります。今、皆さん、戦いの時です。しっかりとした正義のためには、警察官は、できない。皆様方も聞いたことがあるでしょう。ネガティブリスク、ね、ポジティブリスクね。要するに、軍隊というのは、国際法上、よかったですよ。女の子や、人が出てて、そうしていけませんよ。一体的な痛みを伴う拷問が今行われています。それぐらい守ってれば、あとは一日も早く今アメリカ見てください。アメリカは本当にアメリカにいるのは結局ね、